体に合わぬ体、心に合わぬ心、胃に腹に切開手術を受け、一つの手紙もない。昨日はすでに去年の雪と思え、消えたと思え、来年は向こうからやってくる、明日もやってくる、初めての人も新しい言葉も。今ようやくここまで歩いてきたところだ。誰かが呼んだと思う時もあったが、それは空耳だった。振り返って返事をしている私に、呼び止めたと思った人は気のつかぬごとく、とっとと先の方を歩いていった。私は一人、とぼとぼここまでたどり着いた。花の咲く頃には、帰って身を細くして、自転車を避けるような格好になったものだ。ようやくここまでたどり着き、山道に差し掛かったところだ。この山道を入って行くと、道がわからないようにもなったり、高い崖や危うい海岸へ出るようなことがあるかもしれない。誰も私を呼び止めないように、もう返事をする暇もない。